ほら、動いてるよ。マッサージ受けてる時に綾瀬に腕袋受けてます。大変だよな。こうやってマッサージ。受ける体勢に。ここじゃない。ジャイアントパンダさん寝てます。見えた、見てるね。名前なんだった？パンダ？ほら、ほら、朝カンフーパンダ見てきたやろ。今のビッグチャンネルやってるな。